もちろん彼らはいいクオリティのある選手がたくさんいていいチームだと思いますけど、僕たちもいいチームだと思うし、勝てる可能性っていうのは、大いにあると思うんで、しっかりチームとして戦っていい結果が得られればいいなというふうに思います。すべての試合にすべてを、かけて、すべて出し切ってきたので、それをとにかく続けるだけかなと思ってますし、それができた結果、ベスト8っていう、今まで成し遂げることができなかった壁を、破れてたら最高かなと思いますし、あくまでそれも一つの目標なので、僕たちは優勝に向かって、とにかく次の試合に、全力をぶつけたいなと思います。僕たちが今まで破ったことのない壁ですし、それをしっかり破れるように、勝てるように準備したいなと思います。